高齢者の出番作りや交流の場にしてもらう高齢者祭りが16日松山市大街道2丁目の大街道商店街で開かれました。このイベントは松山市と今治市の50代から80代で作り、高齢社会の実情などを学習している団体ウェルエイジングクラブ松山が初めて開催したものです。ボランティアなどが講師を務める絵手紙やちぎり絵などのブースがあり、お年寄りらが楽しいひとときを過ごしました。ブースは医療・福祉関係の企業や NPO 法人、ボランティアら34団体、およそ80人が出展しました。健康音楽体操やけん玉の実演などがあったほか、血圧などの健康度チェックや介護保険の相談も受け付けました。松笠やバラの実などでリースを作るブースでは、商店街を訪れた人たちがクリスマス用の飾り作りなどに挑戦し、楽しそうに作業していました。